から言ってじゃあ。はい、冷製料理が山盛りグリーンサラダと生ハムサラダ、カルパッチョございます。何する？で一つ選ぶ。うん。選んで。じゃあアディショナルなないやつでいいな。うん。山盛りグリーンサラダ。山盛りグリーンサラダで。うん。温泉料理お伺いしますね。これか。はい。これは全部追加料金がある？そうですね。追加料金かからないのがこちら左側のメニューでして、季節料理がかかっちゃいます。季節料理がそちらの別紙に書いてる。あ、こっちか。はい、そちらになってるアヒージョです。アヒージョがよくわからんな。こちらの顔。アヒージョちょっと開いてみて。こちらのカマアヒージョです。ああ、これがアヒージョって言うんだ。はい。はい。どれすんの？季節料理。エビのアヒージョにしようよ、じゃあ。これでいいんじゃない？これ100円だからこっちにする？しても、じゃあエビ。エビのアヒージョ。はい、かしこまりました。それから？はい、こちらピザ。うん、ピザ。お伺いします。ピザは、ピザも別紙に書いてある、うん、見てみて、はい、ピザ、こちらの桜エビのピザでよう分からんな。だから書いてあるマルガリータまだ何か黄色い線が一応メニューなんです。あ、そうかそう、あ、そうかそう、あ、これがね、じゃあマルガリータでいいか。はい、マルガリータピザで、うん、そうそう。次はリゾットかパスタからお一つお伺いします。パスタ、さっき何言ったっけ。シーズンパスタ、季節のパスタ、そう、ホタルイカの何の花のこちらの、あ、これいいんじゃない、これでいい、いいよ、オッケー、これでいい、季節のパスタで、うん、りました。うん、すごい面白いな、ここはな。ドルチェを2つお伺いします、うん、こちらの季節のドルチェがこちらにあるいちごのパフェといちごのミルフィーユパイ、じゃあこれとこれにするか。こちら2つで、あ、これとこれ、これすごいな、安いな、すごく安いと思うよ、これなら。こちらのセットがドリンクバーついてますので、うん、ご自由にご利用ください。さっきの値段でついてんの？そうですね。へえ、これはすごいわ。ドルチェの方なんですけど、うん、お客様のタイミングでお作りしますので、その際そちらのビルでお呼びください。あ、そう。はい。OK、ありがとう。失礼いたします。はい、ありがとうね。ここだけで本当に。ドリンクバーちょっと見に行ってこようよ。ドリンクバー、ちょっとドリンクバー見てきましょう。いや、ここすごいな。これがドリンクバー、すごいドリンクバーだな。カブドウ、パッションフルーツとかあるよ。白桃ミックス、オレンジ、グアバ、パイナップル、マンゴー、お茶もすごいあるね。フルーツ、
ドリンクバーもついて、あの値段はすごい、2000円いくらかな、2人でね、すごい安い、すごい安いよね。でも見てこれ、うん、すごいな、本格的な。本当に安いね、ここは。いや、みんなに秘密にしたいぐらい安いね。グアバジュース、本物のグアバジュース、これ600円だよね。普通なら一つ600円。すごい。ドリザット。ちょっと食べていいかな。箸ないどうする、あれなんでしょう、スプーンが。箸ないです、じゃね、グアバジュース見せたみなね、うん、これ本物のグアバジュースだね。グアスキレオーキー、あーちょっと飲んでみます。どうですか。うん、本物 100% 本物最高。ちょっとあのティッシュ出して、ジュースはもうティッシュ開いて10、20ぐらいあった、うん、10カインドぐらいあったジュース。これよく見て、私いつも見てる。大丈夫大丈夫、おしぼり、この開いてて、おしぼり、これおしぼりです。かわいいおしぼりね。私は緑、うん、すごい、かわいいですね、うん、すごいですね。サラダどう、おいしい、このソースついてたの最初から。ついてるついてる、うん、でもパリでこのいろいろいろこのイタリアの料理トライして、うん、パスタ、ピザ全部入ってるでしょ、少しずつ、うん、シェアしていろいろ味見て、うん、それでもう十分と思ったけど、まだドリンクがついてる、すごいね。失礼いたしました、お待たせいたしました、エビのアヒージョでございます、はい、簡単には熱くなっておりますので、エビのアヒージョね、ありがとうございます、すごいオイルいっぱいけどね、ちょっと待って、まだ食べる始まらなかった。おいしい？うん。まだ大してない私、ジュース飲んだだけ、ジュースが最高。食べてみる。
方難しいこの濃さ。どう？すごくいいソースついてるね。あ、このグアバジュースは本当に嘘のないグアバジュース、うん、これ本当600円とか700円のグアバジュース。これも入れなかった、だから100%本物分かるでしょ、うん、ちょっと待って、このエビすごい可愛い。これで次はこの鶏ざわらいっぱいありますから、また取って食べてみましょう。エビちょっと一匹入れて、大丈夫カメラ、大丈夫、はい、入れるね、はい、マリガリータ来ました。はい、どうも、さっきのオカマで焼いたやつです。それでパンはちょっとエビ、あなたさっき食べてみてよ、これ2匹入れる。あ、そう。2匹ずつだから。あ、そうか、そういうことか。パンはどっち欲しい？ちっちゃいの。見せてください。いいですか？パンはちょっと硬いですね。こっちのバタにチュクチュクチュクする、それで食べる。あと、それで食べるバタの味美味しいから、このおエビと、エビ食べてみるよ。綺麗ですね。食べてみて。どう？うまい。うまい？全部殻も食べられるな。エビの味。エビの味は取れてるけどね。何かバタとか。エビの味。このポークさんが焼いてくれるエビの味。桜部のパスタです。
桜エビパスタ。すごい綺麗、アパレンツ入ってるからすごい綺麗な色。うん。タバスコこれ。タバスコじゃない違う会社だけど意味一緒。うん。はい、じゃあ切ってこれ。グリグリグリ。探してこれからこれ。じゃあもう切るね。うん。ブリブリブリ。エアコン効いてるな。うん、すごいこの風。これが、ほら。食べてみて。うん。ほら、すごい。チーズとトマトとバジル、うんうん、いいハーモニー。ああ、そう。この生地も本物イタリアのピザの生地です。見てこんな綺麗な焼き方、穴までこれが一番美味しいというところ。ああ、そう、うん、もう最高。うん、すごいですね、うん、この黒いところで、ね、うん、金の味だから。ファイヤーファイヤーした、うん、トマトも入ってる、いろいろ入ってる、綺麗でしょ。うん、食べてみてどうですか。さあ、じゃあ食べてみるかな。これはエビのパスタです。それで奥さんは次にこのマンゴージュース持ってきました。これも本当にピュアなマンゴージュースです。ここ本当に本物志向ですから、皆さんびっくりしますよ、もし来たら。これ中見て、エビだけじゃなくてあれもある。何？これでしょ？タコ。ビビタコ。あ、そう？こっちビビタコ、こっちサクラ。イカでしょ？ホタルイカ。あ、イカイカ。ホタルイカ。ビビタコだって。ああ、そうかそうか。はい、じゃあ取り揃えて。はい、取り揃えてください。イカね。うん。イカちゃん。ホタルイカです。はい、あれだからコレンソね。うん、いいハーモニー、うん、これはあれですね、エビはフライにしてますね、揚げてます、うん、アサリ、アサリです、うん、はい、はい、OK、はい、OK です。そうそうそう、ベビーが入ってる、フォレンソ、パスタ。ベビー入った？ベビー入った、イカ入った、もうすごいシフードの、綺麗な春のシフードのパスタ。大丈夫？食べてみて。食べてみますね。見て。うん。どう？どうですか？早く食べないから冷えてたな、もう、うん、冷たいスパゲッティ。ちょっと持ってくるペースが早いな、みんなね、うん、そうそう、すごい早い、持ってきたもん。あれすごいよ、マンゴー、マンゴー、本物のマンゴー。これとエビと、エビのフライね、唐揚げ、エビの唐揚げか、フライか、はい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 、スパゲッティ全部、はい、はい、食べてみます。
はい、どうですか。まだまだちょっと今日いろいろ美味しそうね。うん、食べてみるよ。どうですか、冷たいでしょ。うん、バジルが効いてるんだ。うん、冷たくないけど熱くない、冷たくもない、ちょっとね。うん、ちょっと早めに食べてよかった、すごい。はい、今のところ綺麗に完食です。すごい。でもドリンクバー見に行きましょう。はい、ドリンクバーちょっと見て何あるかな。うん、もうジュースいっぱい飲んだけど、すごい。さあ、これはついてたん。ねえねえ、このコンソメスープはついてんの。はい、これついてんの。はい、それもご利益いただきます。一応な一応全部トライしてみないと。うん、やってみて。私はもう食べないんだ。ちょっとちょっとでいいよ。ああ、分かった、耐えられない、ちょっとしかないけど、コンソメだからちょっとだけ。あ、もういいもういいもういい。これをあとでこう払うだけ。いいの、このダージリンすると紅茶の本物かどうか分かるんだよね。これちょっと飲んでみろ。どれなんだ、ダルジェリン、うん、ダルジェリンってブラックティーみたいな。だからこれでこの間美味しい紅茶だなって言ったじゃん。あ、だからダルジェリンとか本当にポピュラーなやつを飲んで、それでこの店の味がどうか分かるでしょ。じゃあなんかこれ、うん、アールグレイもいいか悪いかすぐ分かるけどね。これはちょっと面白い。これ何、あなたは本当にそういう珍しいものが欲しいねだから珍しい欲しい、いつもの面白くない。ちょっとお試しでこのスープ持ってきました。あ、これダメな、あ、まあダメっていうのはちょっとあれだけど、普通やっぱりさっきのこの2つね、グアバとマンゴーは本当に本当の本物だから、値段的にすごいと思います。特にグアバとかは前沖縄行った時にグアバのジュースの本物を自動販売機で売ってたんですけど、700円だったんです。まあサイズ的にはこれ1杯って感じですけどね、700円。本当の話です、自動販売機で。これは紅茶なんですけど、この紅茶で美味しい味っていうのが私の感覚では本物を見分ける、そういうので店がいいかどうか、そのためにちょっと、これ本物、わ、すごい。うん、本当のあの本物紅茶、ダージリンって感じ。うん、すごいすごい。リプトンとは違うんだ。それは何ですか。フレンチマスカード。うん、こっちは、うん、これはパッションフルーツ、パッションフルートとジャスミン書いてあるのけど、うん、これは本物ジャスミンティーみたいな、パッションフルートのちょっとだけ入ってる、うん、このすごくいいの大人味、うん、ゼロカロリーの日本のスタイルのお茶でもすごくハイクオリティの、あ、そうね、レベルアップの味、うん、だいたいここは本当に本物志向です、うん、本物志向の全部お茶ジュース、プレミアムバー書いてあるでしょ、プレミアム、本当にこのハイクラスのプレミアムのドリンクバー、
ハイクオリティのお茶、本物ジュース。すごい評価高いですね。うちの奥さんいつも厳しいんですけど、すごい厳しいけど高い評価をしました。はい、最後にこれいきます。はい、最後のドルチェ来ました。こんな感じです。すごい、これがメニュー、セットメニューでずーっと選べました。いちご2つ味のアイスクリームとクッキーとプリンとクリーム、はい、こういう感じ。これはどうですか、よく取って。フルーツとアイスクリームとクリームとクッキーとプリン、どうですか。はい、こんな感じです。はい、パスタ、ピザーラ、フルコース食べました。このレストランです。ピソーラ姫路花田、ピソーラ姫路花田、このレストランですね。だんだん7時になってだんだんお客さんずっと増えてきました。最初はガラガラでしたけど、いい店です。すごい良かった。全部本当に本物志向で、ジュースもいろいろありましたけど、すごい本物でした。一つ一つジュース買うと高いジュースです。もう嘘のないレストランですね。びっくりしました。もう二人で食べて、でも腹いっぱいでもう食べられないぐらいですから、まあ何も食べないで来た方がいいですね、皆さん。セットコース2人でいくらいくらでした。すごいピザハウスです。